何か一つのことを知るということが大きな喜びにならない。何か一つのものを手に入れるということはさほど大きな喜びにならない。そこにその情報が手に入るまでの間のプロセス、過程が全部抜け落ちてるからね。ペンネームてつさん、17歳の男の人からいただいたお悩みです。こんにちは。私は無気力で生きる意味がわかりません。なので何をやるときも本気になれません。私の人生が不幸だとは感じません。ただ人生に生きがいを感じられません。何もしたくないし、面倒だと思ってしまいます。目標もなくやりたいことも本当に好きなこともありません。ただ生きているだけの人生です。この世の中、理不尽なことがいっぱいです。その中でも何とか生きていかなければなりません。人生の楽と苦を比べると確実に苦の方が多いです。ほとんどの人がそうだと思います。私はただ甘えて生きています。苦しむのが嫌で楽に生きてしまいます。そんな自分が大嫌いです。私は道を踏み外さないように生きていこうとしています。それは失敗を恐れているだけで、楽な道を通って生きている自分がいます。そんな自分を変えたいです。この考えが変わることができればいいと思っています。普通って何なんですかね？大勢が普通なんですかね？少数の考えは普通じゃないんですかね？大勢が嫌い、普通が大嫌い。なかなかまとまらなくてすみません。こんな悩みを読んでくださってありがとうございました。仏教の教えに仏性というものがあります。仏性。これはすべての人が悟りに至る可能性というものを自分の内に秘めているんだという人間の可能性を表した言葉です。で、今、哲さんが17歳、そうすると高校生ですかね。高校へ行ってれば高校生だと思うんですけれど、無気力、生きる意味がわかりません。本気になりません。人生が不幸だとは思わないけれども、生きている実感というものが感じられない。で、このような感覚を感じている17歳、18歳、19歳、20歳、もっと年齢上の人も少なくないと思います。で、この仏性という言葉、これは哲さんが何を感じていようが、どういう生活をしていようが、それでも人間には可能性があるということ、これを示した言葉が仏性なんです。問題はこれ哲さんだけに限らず、特にこの現代社会において先進国と言われる国の若者たちが抱えている共通のジレンマなんではないかと私は思っています。この無気力な感じがする。生きている実感がない。そして安全な道から外れないように楽な方を生きたい。でもそんな自分が嫌。もうこの感覚っていうのはどこから来るものなのかと言ったら、
この便利すぎる、豊かすぎるものと情報にあふれすぎているこの現代の社会から来ているっていう一つの社会問題だと感じています。哲さんが自分でもそのように分析しているように、決して不幸な、食べるのに困ってるっていう状態かって言ったらそうでない。でもこの無気力感っていうものは、この不幸ではないという状態、豊かな状態だから出てくる心境なんです。そしてまた、大勢が嫌い。少数に、その、普通が嫌い。大勢が嫌い。この感覚もまた、現代社会の特有の、豊かな国の特有の病なんです。大勢が嫌い。普通が嫌い。例えば、空を飛ぶ、大空を飛ぶ鳥の群れ。大海原を、海の中を、大きな大海の中を泳ぐ魚の群れ。彼らは、少数でいたいとか、普通でいたいとか、逆に普通でいたくないとか、大勢に飲まれたくないとかと思ってないんですよね。なぜかって言ったらそれは自然界の中で動物というのはたった一人で生きることはできない。だから群れを作っていかなければ生きていくことができない。この弱き自分を守っていくことができない。そのことを本能的に知っているので、大勢の中に入って群れで生活をし、そしてその群れから外れないように生きていくということを、自然の中で生き抜いていく自然の知恵としてやっているわけです。でも、豊かな個というもので生きることができるような錯覚に陥るこの現代では、大勢でいることは嫌だと。普通であることは嫌だと。そのような大勢に対しての、それから普通に対しての反発というものが生まれてくるというのが、この哲さんの今のジレンマの仕組みなんですね。もう一度話を整理すると、問題は哲さんだけのことではなくて、この現代社会の抱える問題、無気力感というものは、豊かすぎるもの、豊かすぎる生活、便利すぎる生活の中から育まれてきます。そして、大勢、多勢に対してのその抵抗というか反発心というのは、この個で生きていくことができるという環境と仕組みが整った現代社会に特有のものであるということ。少し話を戻して、この豊かさというものがなぜ無気力感を生むのか、便利さというものがなぜ無気力感を生むのか、これは私たちが通常考えている便利というものを外していけばわかることです。私も便利さゆえのものに溢れた生活をしていたゆえの無気力感というものにずっと苛まれていました。17歳の時、18歳の時、例えば大学受験をしようと思ったら、勉強を頑張ればいいという環境に私たちはいますよね。例えば高校生の人たち、もちろん家が貧しくてとかね、アルバイトをしながら勉強している人もいると思います。でも多くの学生と言われる人たちは、学校の大変さもあるし、人間関係の煩わしさもあるし、親との確執とか反発心もあるし、
だけど、学校へ行って家に帰ってきて、食べるには困らない。そして部屋で受験は大変だけれども、勉強するのは大変だけれども、そしてつまんない、わかんないことも多いけれども、机に向かって勉強していればいいという、それで生活をしていくことができる、生きていくことができるという環境にあります。だから悪いって言ってるわけじゃないんです。で、この便利さ、豊かさというものが、本来、有り余るほどのエネルギー、肉体的なエネルギー、そして精神的なエネルギーというものを持っている人間の非常に偏った場所に押し込め、偏ったエネルギーの使い方というものに向かわせてしまう。そこにね、ものすごい肉体的な反発、ジレンマが起きてきたり、精神的なジレンマが起きたりするんです。例えば、私も子供の頃そうでしたけれども、このお寺っていうところにいてね、でましてや私の師匠の時代といいますか、もうちょっと前の時代の人たちっていうのは、お風呂に入るっていうのも、私も子供の頃そうでした。今は、オール電化の家もあると思います。ピッとボタンを押せば、お風呂が沸くんですよ。水まで自動に入ってきますよね。お湯が出てくるんですかね。お風呂に入ろうと思ったら、ボタンを押せば、自動的に適温に温められたお湯が出てきて、自動的にお湯は止まる。そして、もう入れるっていう。そこまで便利な設備が整った家に哲さんが住んでいらっしゃるかどうかわかりませんが、でも昔は薪で火を起こして、その火でお風呂のお湯を温めるところから始まったわけですね。もっと言うと、そのお風呂のお湯を温める、その水を温める、それ水を、あるいは川からとか、汲んできて、そしてそれを釜に入れて、そして火を焚いて、そしてお湯を沸かして入った。で、そのお湯さえ確保できないという家ももっと昔はいっぱいあったわけです。だからお風呂に入るなんていうのは贅沢なことだった。でもとにかくね、何をするのも、ご飯を作るのも、ご飯を食べるのも、コンビニに行って今みたいにレンジでチンっていうもの、もしくはもうチンされたものを買ってくるっていうことすらなかった時代には、食べ物を一つ食べる。ね。ご飯を口に入れる。それこそ、一年がかりでお米を育てて、それも豊作になるか不作になるかわかりませんけれども、やっと手にしたお米っていうものを水を汲んできて炊いて、そして火を起こす。火を起こすのも大変な作業なんです。そしてやっと出来上がった食べ物を口にする。ごちそうっていう言葉、これは地層って言いますよね。走り回って食材を集めてきて、その食材を提供する。その食材を手に入れるっていうところからごちそうという言葉が来てるんですけれども、何か一つ食べようと思ったら、山に入って山菜を摘み、そして川に行って水を汲み、そして火を起こす。これ大変な作業なんですけど、やってみるとわかるんですけど、なかなかね、そういうこと体験できないと思うんですが、火を起こす。これ、枯れ葉を集めてきて、枯れ枝を集めてきて、火を起こす。そして火を焚く。そして、駆けずり回って集めてきた、なけなしの食材というものを調理して食べる。だから、私たちがお腹が空いた、食べたいと思ってから食べるまでの間に、もうあちこち駆け回って、ものすごいエネルギーを使って、やっと、食べ物を口に入れることができる。ですから、この食べたいっていう、そのお腹が空いたっていうこの空腹を満たしていくまでの間に時間がかかり、エネルギーもかかってる。使ってる。ですから、それを口に入れた時の喜びというのは、コンビニで買ってきて、うわ、超うめえって言ってる感覚とは全然違う喜びと体験なんですね。これがごちそうなんです。だから、どこどこレストランの何々シェフとか、
が作った料理とか、そうではなくて、ごちそうなんです。最近、世界の非常に大きな IT の企業っていうのが出てきて、日本でもそういう IT 企業を習ってね、例えば会社の社員の食堂、もう本当に社員がね、毎日世界中の一流の食べ物を食べることができる。もうお寿司からカレーから天ぷらからもう世界中の料理というものを会社が用意して、それを社員がタダで食べれるようになって、うわ、すごい会社だな。すごい社員満足、すごい会社だなっていうふうにしてもてはやされるんですけど、私それを見たときに、この人たちは不幸だと思いました。毎日毎日365日、世界中の食べ物が食べれるようになったら、たまの誕生日に、正月に食べるごちそうはどこへ行ってしまうんだって。そうでしょ。どんなに甘党の人でも毎日ケーキを食べさせられたら、ケーキが美味しいっていう感動はなくなっちゃいますよ。そうじゃないですか。お寿司はたまに食べるからごちそうなんですよ。すき焼きはお正月に、ごめんなさい、私すき焼きをお正月に家族みんなで、父親が作ってくれたり、すごくいろんな人たちが集まった時に食べれるごちそうだったので、みんなでごちそうが食べられるっていう感動が、毎日すき焼きが食べられて、毎日天ぷらが食べられて、毎日ケーキが食べられて、毎日世界中の食材を口にすることができる。これは幸せですかっていう。これは幸せではない。これはごちそうではないんです。これが不幸なんです、現代の。物に溢れ、食べ物に溢れ、そこに感動がなくなっていくんです。そうでしょ。昔は遊園地に行って、ちょっとしたジェットコースターに乗ることはものすごい喜びだったんです。でもね、スペースサンダーマウンテンとなんとかジェットコースター、世の中のジェットコースターはどんどん高く過激になっていってますよ。で、そういった刺激にどんどん慣らされていくと、もっと強い刺激、もっと強い刺激、もっと強い刺激。非常に強い刺激、非常に強い音楽、非常に強い味。もうありとあらゆる刺激が、強烈な刺激が私たちの日常を取り巻いている。そうなってきたら私たちの中にある、要するに発信しているものが強烈なので、それを受信するための私たちの感受性、このアンテナは小さくて済んでしまうんです。無気力になっていくという原理はそういうことなんです。刺激が今ほど多くない時代は、私たちがアンテナを張って情報をキャッチしなければいけなかった。情報をつかまなければいけなかった。自らの手で物を知ろうとして自分から出ていかなければ、一つの知識、一つの技術というものを学べなかった。けれども、今はどうですか？世界中の食材がインターネットで直に手に入る。スーパーにものの5分も歩いていけば、ありとあらゆる食材が手に入る。インターネットを開けば、世界中のありとあらゆる音楽、ありとあらゆる情報、ありとあらゆる知識が手に入るんです。これが幸せな時代かといったら、幸せな時代とも言えるかもしれない。けれども、違った視点、感性という視点から言えば、私たちの感性の受信機というものがどんどん弱められていくということです。携帯の電波というものはどこに行ってももう今は受信できます。でも昔は私も携帯電話移動って言われた大きな携帯電話だった時代から携帯を持ってましたけど、もう電波が通じるということは本当に大変なことなんだっていうことをその時代から使ってるからわかるんですが、今は当たり前に電波が通じる。これが現代に起きている一つの不幸です。物が豊かである、そして情報が豊かにあるからゆえ、
何か一つのことを知るということが大きな喜びにならない。何か一つのものを手に入れるということはさほど大きな喜びにならない。ごちそうを口に運ぶということがさほど大きな喜びにならない。そこにその情報が手に入るまでの間のプロセス、過程が全部抜け落ちてるからね。そして気力というもの、それが失われていってしまう。さて、哲さんに対して処方箋を出したいと思います。処方箋。頭を使うことをやめてください。人間は頭で生きているわけではないんです。でも現代社会は私たちの頭、脳を満足させていくということに非常に時間とエネルギーを割いて、天才クラスの人たちが私たちの脳というものの知的好奇心というものの奪い合いをするためにものすごいエネルギーと工夫を凝らしているという時代です。ですから私たちの身の回りには勝手にいろいろな情報が飛び込んでくる。そして勝手に脳を使ったのエネルギーというものを消費させていく。脳の労力というものを使っていくように、脳を満たしていくように、その脳の知的好奇心を満たしていくような仕掛けがいっぱいあるんです。で、そうなるとどうなるかというと、脳は疲れてきますから、どんどんこの脳の疲労ということが起きてきてしまうんですね。疲れすぎてしまってるんです。では、非常に脳に偏った疲労というものが溜まった。そして無気力になっている私たちの感性を取り戻していくためにはどうしたらいいか。頭を使うことをやめることです。で、どうしたらいいのか。体を使うことです。私たちの体には何十兆と言われる細胞があって、実はこの細胞一つ一つがみんな生きるためのエネルギーを爆発的に持っています。ですからお坊さんは修行に行くと、すべての情報を断たれるんですね。新聞もテレビもインターネットも当然ない。そして徹底的に外ではなくて自分の内にその意識というものを向ける、そういった訓練をさせられる環境に入れられます。ねえ、今この哲さんが感じている葛藤ですね。なんかわからないけどもやもや、無気力、楽な方を選んでしまう自分がいる。苦しいことは嫌だ。だけどそんな自分は嫌だと同時に思ってるって。これがね、哲さんの体が感じていることです。そして正しい感覚です。で、この正しい感覚を取り戻していくためには、頭で考えることをやめるということです。何も考えなくていいんですかって、そういうことではないです。もっと体で感じることを増やすということです。参考になるかどうかわかりませんが、私が哲さんと限りなく近い年齢の時に行っていたことがあります。私も同じように、なんだかわからないけれども、自分というものは楽をして生きていく。この自分というものを、なんとかね、苦しいことを避けて楽なことを選ぶ。これは当然人間としてはもう本能的に当然なんです。でも、そういう自分は嫌だと。これは別に苦しみたいという意味ではなくて、なんだかわからないけれども、自分の感性というものをもっと磨いていきたいと。もっといろんな体験をしたいと。もっといろいろなことを人目線ではなくて自分が感じていたいと。もっと自分の持っているものというものを発揮したいと。自分をもっと表現したいということが、その根源にあるんです。で、ここをですね、
もう一度自分の無気力になってしまった感性というものを取り戻すためには、肉体的な知恵というものに自分を開いていく。ここが一つの突破口になっていくだろうと思います。私が哲さんと同年代ぐらいの時に、今でもそうなんですけど、やったことは何かというと、例えば私大学の時に、東京の駒沢大学というところに行っていました。それは東京の世田谷区というところにあるんですが、地図を見ていただいたらわかるんですけども、そこから大学2年の時には新宿に移動しました。新宿の東京都の学生会館というところに住んでたんです。で、そして3年生になったら川崎に移動したんですけれども、実はこの2年生の時、同じような、哲さんと同じような強烈なジレンマに苛まれました。大学に行っていながら、学校を往復していながら、1年生の時にはごめんなさい、寮に行ったんですよ。そして2年の時に新宿に、大学の寮、世田谷の駒沢大学の寮にいたんです。そしてそこから2年の時に新宿に行ったんですけど、そして3年の時に川崎に行ったんですけど、学校から離れて2年の時に住んだんですね。そして大学1年から2年にかけて空手を始めました。そして新宿に移りました。これなぜかと言ったら、空手を始めたのも新宿に移り住んだのも、今の哲さんが感じていたような無気力感に自分が苛まれるようになったからです。学校行っていながら、学校の授業は1ミリも私の中に入ってこなかった。先生たちの素晴らしい講義は1ミリも私の中に入ってこなかったんです。学校に行って、そして授業を聞いていても、そこに授業だから勉強しなければいけないからと言って無理やり自分をそこへ座らせているんですけど、自分の心は違うところにあった。で、どこにあったか、どっか特別なところにあったわけじゃない。なんだかわからないけれども行かなければいけないからみんなに混じって学校に行ってる。そういう感覚だったんです。で、そういった感覚に落ち込んだ時には必ず頭じゃなくて体に戻るということを私は小さい時からお寺にいてなんとなくそれを感じていました。そして師匠からもそういったことの教えを受けていました。だから空手に入ったんです。空手の道場の門を叩いたんです。自分が強くなりたいとか、立派なものになりたいとか、空手が好きだとか、そうじゃないんです。正反対。自分は痛いことが嫌だ。辛いことは嫌だ。めんどくさいことは大嫌いな人間でした。空手道場なんか入ったら痛いでしょ。辛いでしょ。苦しいじゃないですか。何が悲しくて、大学生になって親から離れて、やっと誰にも文句言われない自由な世界を手に入れたのに、なんで空手道場に私が入らなければいけなかったか。それは、こののうのうとしている、安穏としている、無気力な自分というものに、喝を入れたかったからなんです。そして新宿に引っ越ししました。新宿から学校まではバイクで通っていました。だいたいどうですかね、20キロまではないのかな。でも、おそらく20キロ近い、17、8、どれくらいですかね。多分15キロぐらいはあったと思います。その距離を、どうしようもない自分の無気力感に苛まれた時は、歩いて学校まで通いました。ずぶ濡れになりながら雨が降った時に歩いて通ったこともあります。バイクで行ってるんですけど、途中でバイクを降りて、ね、なんかこう、のうのうと生きている自分というものが嫌で仕方がなく、バイクを降りて、エンジンを止めて、そしてバイクを押しながら、何時間もかけて、私7班に乗ってたんですけどね。750cc のバイクに乗ってたんですけど、重いバイクを手で押しながら、自分を苦しめるために、学校から新宿のアパートまでバイクを押して、エンジンを絶対かけるものかと思いながら坂を押して、新宿から世田谷の学校までを通ったこともあります。他の人から見たらただのバカですよね。何やってるんだろうこの人はって。エンジンかからないわけじゃない。なのに自分を苦しめたいがために何かわからないけれどもこの自分というものに対して鞭を打ちたいがために自分の肉体というものをいじめてみた時期があります。電車を降り、バイクを降り、750cc のオートバイを
坂道を大汗かきながら、ふんふん言いながら、何時間もかけて押している最中、ふと途中で疲れて休憩をして、バイクのスタンドを立てて、バイクから離れて、こうやって背伸びをしながら、ふとそこにでも咲いている小さな花があったり、野良猫がそこを通ったり、必ず自分の肉体を精一杯使った後は、自分が今まですごいスピードで走り抜けていた道端に確実に咲いている花、ちっちゃな花、そこに数匹で溜まって会話をしている野良猫、そういったものに心が止まるっていう体験をしました。何か言葉にするわけじゃないんです。でも、なんかみんな一生懸命生きてんだっていう、そういった感覚を自分の肉体を精一杯使った後っていうのは得られた感じがありました。取り留めない話になりましたが、何が言いたいかというと、私たちは便利すぎる、豊かすぎる、そしてたくさんの情報に触れすぎていることによって、自分がやっていること、自分が体験していること、自分が学んでいることの実感っていうものがどんどん奪われていってしまうんです。で、これを取り戻すためにはどうしたらいいか。あえて便利さを、自分が持っている便利なものっていうものを一旦それを排除してしまうっていう必要はないんですけれども、一旦置いておいて、そしてあえてたくさんの時間がかかる肉体を使わなければいけない、特に体を使わなければいけないということをやってみるっていうことなんです。私も時々メールとかね、Facebook とか、今なんか LINE とか、いろいろな便利な方法で人とコミュニケーションを取る連絡手段が多いですよね。でもあえてメールを捨てて、時々友達に手紙を書いてみる。それも筆で書いてみる。そんなことをしたりします。メールを同じ人に同じことを伝えるのに、メールとか Facebook とかいろいろ SNS のチャットとかで伝えるのと、紙を用意してその紙の紙質に触れながら筆で手紙を書くのと、同じことを伝えるんだったらメールの方が早い。でも時間をかけてでも手紙で書いてみたときに、その人に伝えたい思いとか、その人に伝えたいこととか、これがね、もっと実感を持って自分の中に深く伴ってくる。そのような感覚を得られていくんです。取り留めのない話になりましたが、このテツさんからいただいたお悩み、これはテツさんに限らず現代の多くの人たちが陥っている一つのジレンマではないかと思うんです。だから便利さを全て捨てようという話はしているわけではないんです。私もこうやって今ね iPad を使ってたりします。でもこの iPad に今原稿というものをね落とし込む前に、この一人一人のお悩みというものを筆で書いて、そしてその筆に対して、その悩みに対してどういう気持ちに、どういう今心境にこの人はあるんだろうということを本当に時間をかけて一緒に悩みます。だからもし私の話が誰か数人にでもその心に響くということがあるとしたら、それはなぜですかと言われたら、これは私が時間をかけ、その人と同じ悩みを自分の中にもやっぱり持ってるわけですよね。かつて持ってたわけです。だからわかる。
その気持ちというものはまだ私の中にいろいろな体験を伴って残っているわけです。で、これを一生懸命掘るという作業をしながら、今、哲さんの悩みに答えようとしている。覚えておいてください。無気力感というものが自分を苦しめたら、それは自分に感性がないからではない。あまりにも便利すぎる。あまりにも豊かすぎる。あまりにも情報や知識が簡単に手に入るという、そのようなこの社会の便利さというものが自分の感性を奪っていくんです。アンテナを立てなくてもいい、自分が感性を伸ばさなくてもいいという環境を周りが勝手に提供してくるんです。それによって得られる豊かさ、そして便利さというものによって私たちは快適に生きることができる。でもこれからの時代はそのような時代だからこそ意図をしてそこを外していかなければいけない。本当の自由、本当の豊かさというものはインターネットには載ってないんですね。本当の豊かさ、本当の自由、本当の自分の感性というものは私たちの外にあるものではない。自分の中にあるものです。私の中にある私の物性というもの、可能性というものはインターネットで検索して出てきますか？出てこないでしょう。私の中にある可能性、私の持っている私だけの、私の感性というものは誰か他の人に聞いて友達が伝えてくれるわけではないでしょう。これは自分が苦しみながら、自分が肉体を使いながら、自分がこの精神と肉体を全て一緒に精一杯使うことによって自分の内側にある自分の感性というものを花開いていくんです。物性が花開いていくんです。どうぞ自分が無気力感に苛まれた時には自分の心と体を両方精一杯使う。便利さをあえて避けてみる。そのような取り組みをしてみてください。きっと少しずつ自分の感性が、無気力感というものが拭い去られていくだろうと思います。頑張ってください。